こちらがですね、うん、新しい本、はい、あなたにぴったりの相手が分かる16の性格、作者はポール・ディ・ティガーさんと、はい、バーバラ・バロンさん、うん、で、そこの ISTJ、はい、じゃあ僕は今これからですねパートナーが ISTJ だぞと、はい、思っているので、はい、合うかどうかそうですね、はい、それをちょっと見ていきたいと思います、うん、ISTJ さんはどんな人ですか、はい、出てくるのはやっぱり努力家とあって、うんうん、一人でコツコツ努力する人、うん、強い信念を持つ真面目な人とあってですね、うんうん、ISTJ 型の性格とは責任感が強く頼りになり、うん、勤勉な ISTJ 型は言行一致の人ですと、うん、言葉と行動が一致の人です、うんうん、率直で几帳面真面目一徹で、うん、冗談やお世辞を言ったりしません、うん、下手です、はい、うん、もう僕が見てるとヒヤヒヤします、うんうん、なんか友達人にってこと人に対して、うんうんうん、妹が友達を連れてきたよ、はいはい、の友達に対して結構なんかその妹さんがうん、本人がいないとこで言ってるようなことをそんなこと言ってたよねみたいなのをさらっと本人の前で言ったりするんですよね、うんうんうん、もう僕からするとありえないんですけどそんなのははい、はい、うん、ヒヤヒヤする感じで僕はもうそういう時にもう、うん、さっとその話を取って、うん、僕の失敗かのようにして笑いを取って、うん、ふーって、はい、これも僕の取り越し苦労というか、うんうんうん、まあ、全く向こうからしたら、うんうんうん、気持ちいいことかどうか分からないですけどね。向こうからしたらっていうと僕は相手が気持ちいいだろうなとか空気を取り持とうと思ってやってるんですけど、その相手っていうのは言われた人あ、はいはいはい、とかがどう思ってるかどうかは分からないです、うんうん、まあでもその言葉に傷つくかもしれないと思ってと思って僕は一生懸命フォローするって感じですね。フォローに入ります、はいはい、事実に正確で細部にこだわり良心的で誠実な ISTJ は遊びよりも仕事を優先し仕事が終わってからくつろぎますと、うん、ずっと台所にいますね。記憶力に秀でており過去の出来事を細かく思い出せます。あの時やったってめちゃめちゃ言われます物静かで自立しており、うんうん、邪魔の入らない場所で一人で過ごしたいと思っていますと。やるべきことを承知しており監督されたり人の力を借りたりしたくないと、うん、なるほど。くつろいでいる時でさえ木工や支柱や車いじりなど手先を使った作業に没頭、うん、読書も好きだがハイキングや釣りなど自然に親しむのも好きだと、うん、慣れ親しんだ手順に従って物事を進めていきたいので、うん、新しいことに挑戦するのは苦手、うん、未知のものには猜疑心を持つ、うん、自分は有能だと自負しているがすぐに結果が出ない変革には二の足を踏みます、うん、未来の可能性にかけるよりは目の前の現実を優先するため進歩がない場合もあると、うん、論理的で客観的そのため合理的であるものの非情な決断を下す時がある、うん、周囲の人間の感情に気を配らないため冷淡と思われたりお高く止まっていると誤解されたりすることもある、うん、公明正大だが感情的に訴えられても耳を貸そうとしない、うん、まあ、言う尽く島がないって感じなんですけどね集中力があり、はい、目の前のことに専心し、うん、ひたむきなところは称賛に値するが計画の変更が必要になっても頑固に抵抗するので要注意ですと。保守的なのはわかるが合理的な理由があるのなら時にはリスクを恐れず新たなことに挑戦しようと、うん、でそんな ISTJ さんが、うん、パートナーになった時の ISTJ、うん、よく働き真面目で信頼のおける ISTJ は、うん、慣れ親しんだ方法で物事を進めたがると、うん、感情を表現するのが苦手で愛情や好意を素直に口にしませんと。生産的でありたいし秩序にのっとっていたいので他の選択肢を検討するのを嫌がると。実務的で常識があるところ生活を軌道に乗せているところなどを褒められると喜びますと。ISTJ 型には日々頃の努力に礼を述べ記念日にカードや贈り物で感謝を伝えるのがいいでしょうと。よくしないって言われますね。ん？今まで一回もあなたはそういうことをしたことがない、はいはい、してみたらいいんじゃないですか。明日がチャンスですね。明日イブですもんね明日がね、はい、でこの
ISTJ さんが人間関係で重視していること、忠誠忠誠、助け合いや協力、価値観が同じ、っていうことを重視している。で、軽視していること、宗教的信条が同じ、スピリチュアルな絆、育児の方針が同じ、あ、これは別に何とも思ってないんですね。なるほど。で、そんな ISTJ さんに、ヒント。もう少し人の気持ちを思いやり、変化には柔軟に対応し、現在だけでなく未来の可能性にも目を向けよう、とあって、じゃあこんな ISTJ さんが、まあ、僕ですね、ISTJ さんの ESFP との相性を見てみましょうか。相性が載ってるんですよ、はいはい、ISTJ と ESFP、この2人の組み合わせ、はいはい、組み合わせシリーズ一つの特質しか共通しない ISTJ と ISFP は、現実的なものの見方をし、地に足がついている、なるほど。アウトドアや音楽を楽しみ、互いを信頼し、何か問題が起これば率直に話し合いますと。3つの特質が異なるので互いに違う面に惹かれますと。 ISTJ は ESFP の遊び好きなところ、愛情あふれるところ、飲酒にとらわれず自由なところ、愉快で社交好きなところに惹かれる、一方 ESFP は ISTJ の誠実で責任感があるところ、冷静に信念を持ち静かな自信に満ちているところに惹かれます、また ISTJ はもっと事前に計画を立て物事を最後までやり遂げるよう ESFP に助言をしますと。一方 ESFP 型はもっと心を開き、自分の感情を表現し、もっとリラックスして新たな冒険を楽しむようにと ISTJ に助言します、まあ、これはあれですね、なんか、はい、あのうまくいってない問題もあるじゃないですか。 ESFP がうまくいってない問題、あ、現実がってことですか。現実が、言ってもお前の稼ぎ私知ってるよって言われると、ってなるわけじゃないですか偉そうに言ってもさって、それは ここ苦しいですよね。助言できないですよ、そんなって思ってるって話ですよね、多分僕、自分のことを、思ってますよ。相手は思ってないかもしれないじゃないですか。どうなんでしょうね、この辺ね。そんな感情的ではないから。でもね、今ね、基本僕が財布の紐を握ってるんですね、はいはいはい、で生活費ってポイって、はいでそこをね、そろそろ渡せって言われてるんですよ、はいはい、でもそうすると、僕の稼ぎがバレちゃうじゃないはい低い低い、まあでもそう見てない可能性あるじゃないですか。あ、収入低いなとか、パートナーがね、この辺がね、ちょっと、体調どうしてます。どうしてますというと、財布の紐ですよ。財布の紐は自分のものは自分で持ってますよ。いや、収入あるわけじゃないですか。はいはい。あ、じゃあ僕と同じシステムですか。向こうも収入があるので、ダブルインカムですか。はいはい。これね、今、うん、一輪車なんですよ。はいまあまあ大変ですよ、もう、だからその男性が働かなければプライドがあったわけですよね。僕はそれをずっと思ってます、でやっぱ結婚するときにも、俺が何とかしちゃると、お前は働かんでええと、お前の好きなことしたらええって、って言った手前ね、はい、なかなかね、あそこでそれを言ったから言いましたよ、仕事しなくていいって、で相手に不満を覚えるのは、はい、ISTJ は注意深く慎重だが、ESFP は衝動的で束縛を嫌いますと、束縛はみんな嫌いですよね。束縛は、みんなかどうか分かんないですけどね。P の人は嫌いなんじゃない、 SP の人は特に嫌いなんじゃないですか。僕あんまり SP、まあ自分があんまり SP だとは思ってないんですけど、J だとしても束縛は嫌いですよ。まあ J だとしても自分のやり方が重要なわけじゃないですか。ああ、そうですよね。そうなんですよ。なので、ISTJ が安全で保守的な道を進もうとしたときに、ESFP が未知の冒険に乗り出そうとすると対立が生じると。ESTJ は物事を計画通りに進めたいが、ESFP は勘を頼りに
柔軟に物事を進めたい、うん、だから ISTJ は ESFP がコロコロ計画を変えると頭にくるし、うん、ESFP は頑固として計画を変えようとしない ISTJ の態度を堅苦しく感じると、うん、また室内を整理しておきたい ISTJ に口やまかましく片付けるように言われるとうんざりすると。さっき言ってたやつです準備がね、はい、また ISTJ は有能で効率よく働くが、うん、ESFP はなかなか判断を下さず、うん、できるだけ情報を集めたいと決断を先延ばしにすると、うん、また ISTJ は非常に客観的で ESFP がさまつなことで感情的に騒ぎすぎると思いますと。一方 ESFP は ISTJ が冷淡でよそよそしく何を考えているのかわからないと思いますと。 ESFP と良好な関係を築くには、じゃあ ISTJ さんが ESFP と良好な関係を築くには、思慮深いささやかな贈り物で愛情を表現しよう。批判を口にせず黙って辛抱強く話を聞こう。一人になって考えたい時には相手にそう伝えよう。批判的になりがちな傾向があることを自覚し社交を楽しもうとする ESFP の邪魔をせず、うん、自分も笑いや娯楽を楽しもう、うん、彼女らは何が楽しいんですかねESTJ の人たちはねもうそれが楽しいんじゃないですか。なんかね、うん、まあ今回のサイレントは一緒に見てましたね。はいはい、黙ってろって言われたわけですよねお前黙ってろって言われますね、はい、向いてないって言われますサイレントに向いてないねって、はい、うん、でごめんなさい、 ISTJ と僕が良好な関係を築くには、はい、うん、テキパキと物事を進めようと、うん、時間を守り室内を片付けよう。衝動買いをしない、うん、支出のバランスを取り貯金をしよう、うん、相手が一人になる時間を尊重し社交を無理強いしない、うん、仕事や用事を先延ばしにしない、計画通りに物事を進め一旦決めたことは最後までやり遂げようとありますね、うん、これはあれですね、違いを文にした感じですね。違いを文にして、まあ、結局相手に合わせようって言ってますよね、互いにそうですね、 それはあの、うん、心がけてるつもりです。はい、はい、カズさんごきげんよう。ごきげんよう。男女問わず ISTJ と ESFP の関係と比べてESFP 先輩と ISTJ 後輩の場合お互いに混乱が起こるのかなと思ったと。まあでもタイプが違うとみんなそんな感じですよね。まあ分かり合えない部分はありますからね。うん、まあ違うわけじゃないですか、考え方が。一緒に住んでてもね。一緒に住んでても、はい、まあ、だからこう分かり合いましょうが重要ですよみたいな話ですよね。あ、相手はこういう、まあ、お互いの大事なところを、そうそう、うん、尊重して、うん、相手がこういうタイプだからそう突っ込んでいくとトラブルになるよみたいな、というところでしたね、うんうん。